はい、どうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ、本日なんですが、皆さん、ゆうやくんの報酬カードで、登場したこの、オットアイズ・アドバンス・ドラゴンっていうモンスターご存知ですか？こいつね、バカみたいに強いね。今回使っていくのはね、このオットアイズ・アドバンス・ドラゴンっていうカードを、まあ、エース切り札として使っていきたいんですけれども、こいつ使ってみたんですけど、マジで強い。めちゃくちゃ強い。レビオニアレベルで強い。このモンスターどういう効果を持ってるかというと、このカードはレベル5以上のモンスター1体をリリースしてアドバンス召喚ができますと。1体で済みますと。アドバンス素材が。で、このカード名の2番の効果は1ターンに1度しか使用できないよ。1番目がめっちゃ強いんだよ。このカードがアドバンス召喚に成功した場合、相手フィールドのモンスター1体を選んで破壊。選んで破壊です。レビオニアミを感じますね。モンスターだったら何でも入ってきます。で、裏側守備表示でも、表側守備でも何でもいいです。で、そのモンスターの元々の攻撃力の半分のダメージを相手に与えるっていうことで、これ3000あるんで、こいつ。基本的に2000以上のモンスター破壊して、こいつで殴ったら勝ちです。めちゃくちゃ強い。で、レベル5以上のモンスター1体をリリースするっていう条件が、結構相性がいいデッキいくつかあると思うんですよね。レベル5がいっぱい並ぶデッキ、まあ、ペンデラムデッキもそうだし、まあ、あとはあれですね、聖国とか相性いいと思います。はい、あとは、まあ、単純に、レビオニアが入っているといえばなんですけれども、サンダドラゴンっていうのはレベル5のモンスター結構並ぶんで、まあ、そういう意味でもかなりね、相性がいいんじゃないかなっていう、まあ、そんな感じですね。で、サンダードラゴンに今回ぶち込みましたっていう感じですけども。で、2番の効果。このカードが戦闘で相手モンスター破壊したときに、自分の手札墓地からオットワイズアドバンス以外の、レベル5以上のモンスター1体を選んで、守備表示で特殊召喚できますよということで、まあ、サンダードラゴンを蘇生するっていうこともできますと。まあ、強いね。で、しかもこっちレベル8だから、レベル8っても強くて、レビオニアとオットワイズアドバンスで、まあ、エネアドだとか、あとフランケンとか、これ闇属性レベル8なんで、これフランケンも出るんですよ。すごく強いですね、このモンスター。まあ、召喚権結構余るんで、意外と、サンダードラゴン使ってればね。で、まあ、一番強い動きは一応この封印の黄金室。で、雷獣竜を除外して、雷電竜特殊して、雷電竜をリリースして、オットワイズアドバンスが一番強いですね。今のところ。だから、黄金室と、オットワイズアドバンスが揃うとめちゃくちゃ強いみたいなイメージですね。で、今回はサンダードラゴンって初動がかなり減るんですよ。これなんでかっていうと、孤高の獣っていうモンスターがね、いるんですけど、あ、ちなみにあれ入れてもいいです。孤高の獣はなんかね、入っててもいいとは思う。なんだ、この不意の黄金室を抜けば、この孤高の獣くんはこれからリミット2になるんで、新リミットによって。なんで、封印の黄金室とリミット被るんで、これを、まあ、ガン詰めはできないので、まあ、どっちが強いかって言われると、ちょっと難しくて、まあ、このデッキだと、オットワイズアドバンス出せるからすぐに、なんで封印の黄金室にしてるんですよ。なんですけど、これオットワイズアドバンスもうちょっと減らしていくんだったら、こいつの方が、まあ、ランク6で立てやすかったりするんでね、まあ、強かったりっていう感じがあって、なんかね、ちょっとね、型がいくつか、サンダードラゴンも出てくるとは思うわ。ここの獣を使うのか、それとも封印の黄金室を使うのか。今回はこのオットワイズアドバンスが強いので入れてます。で、太陽電池面が一応初動になるんですよ。これイカズ持続墓地をくれるんで、太陽電池面、これ OCC の方でも電池面、太陽電池面ってサンダードラゴンデッキに入ってるんだけど、よくこいつを召喚して、なんかその獣を落として、獣を、砦で蘇生してとか、雷電流を、送って、回収してとか、いろいろできるんで、まあなかなか強いですね。で、しかもなんか墓地に送れるっていうことは、結局そのコストがたまるんで、墓地に光闇をね。だからレビオニアも着手しやすいみたいな感じになってます。で、今回のスキルは悪魔送りにしていて、戦闘で破壊されたら自分のモンスターが、悪魔族を1体墓地に送れるよっていうことで、このカオスベトロイヤーっていうね、これを墓地に送って、で、カオスベトロイヤーの墓地、光闇除外すると墓地が出てくれるよっていう効果で、カオスベトロイヤー特殊してから、まあ、除外したサンダードラゴンの効果起動しながら、ランク6立つたりみたいな動きをしていきますね。で、ちなみに、こいつもレベル6なんで、召喚権使わず墓地から出てこれるんで、アドバンスドラゴンとも相性がいいです。はい。まあ、そんな感じですね。ちょっとね、デッキがかなり厚いので、ある程度ね、事故率はありますね。サンダードラゴンですけど。ですから、サンダードラゴンですから。で、トリケライナーと、まあ、バジュラあたりで一応防御だとして、使っていって、この辺のモンスターたちを戦闘破壊してくれたら悪魔送り使えるし、トリケライナーとかバジュラが残るんだったらアドバンスドラゴンでリリースみたいなこともできればな、みたいな感じのデッキになってます。はい、使っていましたけどね、マジで犯罪みたいな動きするんでマジ軽く犯罪者みたいな動きするんで、ぜひね、ご覧いただければと思います。それではデュエルスタンバイ。デュエルしよう。さあ、お相手の方
ひとでまんくん、よろしくお願いします。ハンドはまあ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 、ちょっともうちょっとなんかあれが欲しいね、スサンドラが欲しいね。今これこのハンドラとスサンドラからマジでやばいこと起きるんで、スサンドラがね、あのスノサンダードラゴン、あーガイアちょっと相性は悪いですね。あの、まあ、今そうでもないか、あのレビオニアいるから基本的にはあのテクダ誘発が使えないじゃないですか、あの走破するガイアのせいで。モスキルもちょっとまた修正入りますけどね。モンスターが必要なんじゃないとダメだみたいな話になりますけど、スサンドラ欲しいな。これスサンドラだと結構分からせることできるかもしれないけどね。スサンドラか、まあそうだな、まあ、最悪鳥でもいいか。鳥でもいいね。ここ一回鳥取ってきてで、鳥でライデンを蘇生して、でオットワイズアドバンスができるんで、ターンエンドだ。ポッパーガードもできるんで、あの癖なんですかと。スナロケン見ます。あ、スサンドラ来た、強い。光るか、なるほど。あ、でも光るか、それは当たり前に。モンスター効果発動だよ。龍騎士いるから。ですね、とりあえず、ね、スサンドラめちゃくちゃ強いです、これ。ここでのスサンドラめっちゃ強い。モンスター効果発動だよ。これ先にデビオニアするか、何、オットワイズアドバンスするか、めちゃくちゃ難しいね。あれ、なんだろうな、あの癖カード。いきなりレビオニアから入っても結構いいけどね。レビ入ってレビ入りするかオットワイズするか、まあとりあえず持ってきてから考えるか。一旦持ってきてから考える説あるな。選択肢結構いっぱいあって難しいんだが、あでもあれか、オットワイズ持ってきたところでこうしないといけないのか。でこうして、でこれで取り持ってきてこうだな。でレビオニア特集で、レビ効果発動、さらにその効果に支援し、雷電流の効果発動。さあこれでサンダードラゴンカードを1枚持ってくることができる。さあ竜魔道騎士ガイアを選択して、レビューニを選択していく。でレビューニ破壊される。持ってくるのはもちろんこれは鳥でいいか。鳥持ってくればいいな。鳥持ってきて雷電引っ張ってきて、オットワイズアドバンスでいいから、あこれ勝ったかもしれないな。セットカード、それから走破するガイア破壊、はい。で、ドラゴン目覚めの戦列を発動。ドラゴン目覚めの戦列によってこのスサンドラはもういらないです。でオットアイズアドバンスドラゴンをサーチしていくぜ。こっちでいいな。こうしてだな。そして俺は手札より雷鳥竜サンダードラゴンの効果を発動。ゲームから除外されている雷電流サンダードラゴンを特殊召喚、そしてレベル5以上のモンスター1体をリリースしアドバンス召喚。現れろオットイズアドバンスドラゴン。アドバンスドラゴンの効果発動。アドバンス召喚に成功した場合、相手を破壊して1300のダメージ。さらにやばい、バチクソ強い、やってることやばすぎる。はいはい、モンスターを特殊召喚バトルだよ。これでわけわかんねえぐらいですよこれ。え、これ犯罪じゃない、これ。これ完全に犯罪ムーブだと思うんですけど、これ俺逮捕されてもおかしくないと思うわ。このムーブ自首します。さあお相手の方、カリバ、カーピーのカリバよろしくお願いします。デュエル3倍。カーピーのカリバか。まあカリバに対しては相性はそんなに悪くないと思いますね。なんでかっていうと、魔法トラップあんまり使わないので、カリバがまあ一応腐る、まあ、先行取ってるので微妙ですけど、相手がこれあんまり腐るんですよ、カリバのスキルがね。なんで、はいはい、ハーピーレディ OK です。ハーピーラリー OK、 ハーピーラリー で、ハーピーレディ SCOK、 オラクル OK、クセラン前1枚、 OK1 枚ね、OK、伏せ1枚。なるほど、伏せ1枚程度だったらなんとかして踏み越えていきたいですね。レビオニアもう、あ、ライジュール来た。なるほど、とりあえずサンダードラゴン効果と、サンダードラゴン効果でサンダードラゴンを手段に回収で、いいえ、でサンダードラゴンを蘇生する。はいはい、見せてあげるよ。でちょっと、ね、手札誘発だけ聞いてないんで、そこだけちょっとね若干あれですけどね。どっちか先のみんな、まあ、とりあえずサンダードラゴンだけを回収しとくか。
サンダードラゴンの効果とモンスター効果、サンダードラゴンの効果で、デッキからサンダードラゴンを手段変えていく。でレベル5以上のモンスターなんですよ、サンダードラゴンが。だからこれあオットワイズとめっちゃ相性いいんですよね。オットワイズとめっちゃ相性いいんですよね。ということでここで一回オットワイズアドバンスいきますか。まあ、雷中流レビオニアは先には無理だから こっち先だね。こっち先行ってモンスターモンスター、アドバンスドラゴンの効果発動、アドバンス召喚に成功した場合相手のモンスターを一体選んで破壊するぜ。式の書、式の書、なるほどな、式の書。戻さないどいてくれると嬉しいな。戻しても嬉しいな、逆に。でも戻しても別にいいか、戻しても別にいいや。あーオッケー、バウンスね、了解。でとりあえずハーピー SC 破壊しようか、 SC 破壊しようか、 SC 破壊するしかないね。で1300ダメージ、光光光か、光光除外したところで墓地から回収あの蘇生できないしな今。光闇でちょった方がいいねこれ、光光光で、あモンスター効果光光で発動だよ。これあれか、光光光で普通に戦闘破壊してもいいか。今ミスったな、これでも光光光で戦闘破壊よかったもん。いや光光光戦闘破壊、で、獣で取り回収がよかったかな今。モンスター効果発動だよ。これやばいかな、切るられる可能性あるのこれ。もう展開できないじゃん。バトル、いやーこれちょっと見せましたね。ターンエンド行くわよ。光光除外、光光光除外していらして、特に効果使わず戦闘破壊してで闇で鳥を回収しといたらよかったですね多分。それそうすると多分闇が墓地いってるんで、そっちの方がやったですね。やべえ、ちょっとこのミスがね響く可能性どのくらいあるかっていう話なんだけども、パフューマン死ぬかな、死ぬ俺、万華鏡そっち、なるほど死ぬ俺、これやばい、耐えてお願い。お願いギベル、あなたがあなたがここで死んだら誰が10代を救うの次回。うわー、カリバーあった、耐えたー、危ねー、耐えたー、そこ万華鏡やって終わってた、万華鏡やったら終わってた。オッケー、2800ダイレクトは食らうのいいわ。危ねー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 、めちゃくちゃ危ねー。俺のターン、ホットワイズアドバンス来た。トリコかで、雷獣流特殊分からせまーす、はい分からせまーす、はい分からせまーす、はい分からせまーす。で雷獣流効果発動していく、さあ雷獣流の効果もしっかりと発動し、デッキから出してくるのは何でもいいな、これはこいつでかこれ特殊して、モンスターを特殊召喚、はい、おら黙れ、おらおらおら、よし対戦ありがとうございました。来たのプレイングがばいけど許して、私のかかなデュエルしようよ。さあお相手の方、苦しみと悲しみの中でこ相手がトマト君、行くぞ、頼んだぞトマト君、セーフだから、天の岩戸、えインシェヌール、やばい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 、うわー出た岩戸スマイルだ、岩戸スマイルだ、岩戸スマイルだ、助けてくれ岩戸スマイルは助けてくれ、やばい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 、岩戸スマイルはやばい、ちょっとマジで何もできない、サンダードラゴンに岩戸は無理だって、回答ないんだわそのモンスターに。これこのデッキさモンスター効果しか使わないからさ、岩戸に回答ないんだわ、やばすぎる、何もできないの笑うのこれ、スマイルワールド笑顔になれねえよこれ、こんなので笑顔になれるわけないだろ、一人で笑顔になってんじゃねえぞ。